います。7階でございます。まあ行く道中にあるんじゃん。マジ綺麗？うん。ありがとう。可愛いじゃん。3階でございます。3階でございます。2階でございます。こっちね。はい、どいて。周囲をどいて。周囲を引け。どいて。ここ広いね。牛見？そう。おばちゃんも。10円だよ。10円。降ります。はい、周囲行くよ。
でございます。体調悪くて一回帰ったんだよ。その時に体調